たくちゃんチャンネルのたくちゃんです。今日はこの動画をご覧ください。今日は動物の動画です。どうぞ。うちの金魚です。多いでしょ。ほら、デメキンだったりね、イオナがいますね。はい、次はね、散歩の動画に移りますので一旦切ります。今散歩中です。今川沿いにいます。はい。難しいですよ。一人で撮りながら散歩って難しいですよ。ね。だから皆さんなんかね、テクチャンネルにぜひ移りたいという方はですね、ぜひ移ってもらってもいいです。なのでどうぞよろしくお願いします。あとね、カメラマンが欲しいですね。カメラ撮影してくれる人が。一人だとね、大変です。やっぱり。あれもやってこれもやってとなる。動画映るのが苦手という方はね、カメラマンをやってもらうと嬉しいですね。いいか、ちょっと待って。何？これはダメだ。あれかもしれん。大便かもしれん。ちょっと待って。ちょっと待って。リリーか。どうしよう。もう待っとって。待って。もう待って。リリーがうんこしたね。よかったね。出て。家がトイレしたってん。ちょっと待って。もう待っとって。ちょっと待ってよ。待って。ちょっと待ってよ。動かんで。こっちに持って。はい、こっちに持って。もう。おさりして、おさり。おさり。おさり。いや、ゆりで。ちょっと待っとって。待てよ、待て。大丈夫かな。オッケー。もうちゃんも映る。はい。かわいいね。よし。ちょっと待ってね。いつもね、時間決めて散歩をしますのでね。今の時刻はね、7時36分なので、8時まで散歩したいと思います。行きましょう。もいいじゃん。
景が綺麗ですね。行こう。今川沿いです。こういうサジに引っかからないようにお願いします。こんな感じでね、表紙が書いてあるのもありますのでね。はい。はいはい。ももちゃんです。はい。ただいまの時刻、7時38分です。危ないよ、落ちるよ。ちゃんと映る。2匹も散歩すると大変です。お互いあっちこっち行くのでね。今の時刻ね、7時39分で、だいたい30分ぐらいですね。はい、ももちゃん、はい、行くよ行くよ。前前。ただいまの時刻、7時40分ですね。もも、行くよ行くよ行くよ。行くよ。何？行くよ行くよ。行くよ。行くよ。暑いで、夜7時でも。りーちゃん、行くよ。やめよやめよ行くよ。もうもも、
こっち。はいはい。決してももちゃんが吠えてることじゃないからね。ただいまの時刻7時43分。大変、ちょっと待って、大変、ちょっと待って、大変、ちょっと待って、いい、はいよ、来い。今、東野バッティングの方に散歩していました。今日行くよ、行くよ。ただいまの時刻動かんで7時46分。おっとおっとおっと、2人とも月が綺麗です。満月かな、綺麗やね。よ暑い。
おバッティングの音がします。ただいまの時刻7時47分。はい、行くよ。はい、行くよ。行くよ。よかったらグッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。次の動画で会いましょう。バイバーイ。